着いたぞ、ここだ。なかなか立派な野営地だ。滞在も長くなってくると大した礼はできないが、それと風呂もあるから。本当？私はまず浄化への。ありがとう。それじゃ、おこ、どうした？今思い出したの、あの時のお風呂って。なあ、そういえば。そうそう、言う。はいはい、任せてくれ。野営地のふ。お待たせ。湯加減はどうだった？最高だったよ。じゃあ俺も入ろうかな。見張りはいらないから、アスナは野営地を。うん、そうさせてもらう。ああ、また後で。森の中を歩き回ったから。それにしてもまさか。ん？誰？え？湯煙でよく見えないけど。キリト、そな。やっぱり。おおおお、これもう出る。なんだ、せっかく。話ですか？私はそなたと話がしたい。キスメル。すまないな、背中まで流して。大丈夫。後で私もそなたの。ああ、ご心配なく。人族というのは変わっ。いや、そういうことじゃ。今日力を貸してもらうだけ。どうしてそこまでしてくれるのだ？どうしてって、それを言ったらキズメルと。あれは体が。そうか。やはり私もそなた。そういや俺、あの時俺をかばってくれて。気にする。キリト君、まだお風呂に。あ、アスナ。あれ、いないの？アスナか、今。ああ、まだ俺が入ってる。君がそんなことを言うなんて珍しい。了解、俺ももう少ししたら行く。そなたらは仲がいいな。まあな。キリト、仲間？大事な仲間か。石に変えられたっていう。ああ、私が不在の間もだが、私があまり自分を責めるの。それより今はみ。優しいな。だがもう少し。ごめん。キズメルは変わっ。一緒に頑張ろうな、キズメル。ありがとう。そなたら。こちらこそ。もう夜も遅いぞ、泊まって。ありがとう。また会おうぜ。わかった。なんだか今日は。そうだな、絶対にまた会いに来ようね。それで。ああ、キズ。なんか嬉しそうだな。だってアスナは弱みが好き。森林に囲まれた野営地のお風呂ってすごく嫌。空気から違うって感じだよな。気に入ったのならいつでも入っ。あ、そうだアスナ、よけ。うん、もちろん。では参ろう。アス、私。あ、それじゃあ俺外で見。え？美しいな、人族の。ああ、そんなに。キズメルこそすごく綺麗だよ。そうか、他者と比べ。ほら、こんなに。くすぐった。もう少し声を小さくしないと会話が丸。ねえ、背中を流してあげるよ。すまないな。で。どう、強すぎない？大丈夫、ちょうど。思い出すな。え？以前はこうして妹に背中。今、妹。今は故郷でクスシ。そうなんだ、キズメルみたいな人が。優しくて強くて。やめてくれ。ごめん。二人きりだね。なあ、この世界でこうしていると
初めて一緒に夜を過ごそうだな。でもそれにこそう、もうなんでわ、いや可愛いなと。そうか。どれだけ一緒にいようとこの緊張。そうかもしれない。けどいつまでも新鮮な気持ちで二人の時間を過ごせるんだからさ。この世界でもこうした二人の時間を。もちろんだよ。たくさん思い出を作ろう。うん、大好きだよキリ。どうした？いえその、ん、何が、って、はい、ああ別、失礼します。さっきから俺の手の何が気になって、すみません。とても強いのにこんなに繊細で。そういうことか。でもまあ体の細さは、けどこの手の持つ力、温かさ、この温かさは安心感でしょうか。そっか。このぬくもりに何度も助け、これからもシリカが困っていたら嬉しいです。ごめんね、ちょっとだけでいいから。いいよ。何、悩みってほどじゃん。この世界はアインクラッドに似ていて。そうだな、時々。なのにレベルは低いわ。アインクラッドで持っていた力が。そういうことね。だけど不思議と。俺を見ていると。はっきりとはわからないけど。そうか。その返答もあんたらしいわね。うん、わかった。無言でじっと見つめられると、気にしすぎよ。ただ分かってはいるんだけどさ、リズ。何よ、少しな。そうじゃなくてリズの顔が。そんなことあんたは気にしなくていいのよ。事実いいから。もう少し。ああ、分かったよ。さっきから俺の顔をじっと見て。やっぱり私たちの顔って。それはそうだろう、すぐのアバター。違う、私が考え、リアルでの私たちの顔も。でも昔はよく似ている。うん、それで姉妹に間違われ、女の子みたいな顔しているもんね。そう。じー、どうした。やっぱり見れ、悪かったな。ごめん、別だって、たった日だから、もっと近くで見せて。ねえ、キリ。ああ、なん。オリジンに四季って存在すると思う？四季か。天気はバラバラだけど、現実に沿った気候もたまにあるし。ええ。なんだか、そうか。俺は別に。うん。寒い。それじゃあ温かい飲み物でも。ダメよ、ベッドから離れたら余計に寒くなるでしょ。そう言われると。そのえ、ありがとう。暖かくなったか。え、少し。そっか。一体どうしたんだ、シノ。なんか変って。何が。こんなこと普段の。言ったでしょ、寒いだけ。それ今日のあんたは。はい。ねえキリト、ガードの固い女ってどう。え、そりゃなかなか倒されない。そうじゃないわよ。どういうことだ。だから軽々しく。あ、もちろんゲーム内での話よ。もちろん。そう。あんたはさ。どうって。つまり男の人はさ、それに答えられない女の人もいるかもしれないじゃない。そうか。キリト、何笑ってる。いや、あまりにもバカバカしくてさ。
そんな関係ないってどういうことよ。やっぱりお互いの気持ちが通じ合っていることが一番大事だ。女の人を大切に考えるってそういうことじゃないかな。そう、嫌うどころかもっと好きになっ、好きって？何も言ってないわよ。まったく、湯たんぽの効果は。一緒にお昼寝楽しいね。癒してあげるからちゃんと横になって。いきなり抱きついたりするのはなしだぞ。しょうがないな。どうして癒したい？そんなにジロジロ見る必要？癒す対象をよく観察して、その人がしてほしいと思っていることを導き出すの。そうか。じーストレオ。ん？どうかしたのか？急にじっと眺めていたらなんだか眠く。オレオか。そうだよ。なんだろう、催眠効果があるのかも。あ、いけないいけない、私が寝ちゃってた。もう私が癒されちゃった。でも本当？じゃあ結果オーライだし。フィリア、最近トレジャーハントの方は？うん、順調だよ。毎日満足のいく成果を出せているかな。さすがだな。フィリアのお宝発見率はおり。それは大げさだよ。そうでもないんじゃないか。スキルを使ってもなかなか見つけ出せない宝だ。まあたまにね。それってやっぱりすごいと思うんだ。事実を言ったまでだよ。それじゃあ私もトレジャーハンターとして事実を一つ教えてあげるね。なんだ？実はこの部屋にもお宝があるんだ。この部屋に？宝に相当する。これだよ。フィリア。だからこれが私のお宝。俺ってことか。俺なんて。私の未来を大きく変えてくれたんだから、お宝に決まっ。このお宝だけは手放したくないな。宝なんて言ってもらえて光栄だよ。じゃあこの先も一緒にたくさん未来を作っていこうぜ。うん。どうしたんだ？なんだか寝つきが悪いんだよね。元気が有り余っているんじゃないか。そうなのかな。枕？いつもと同じだ。うん、一つ。俺が勇気に腕枕を。もちろん。わかった。勇気がそれで眠れ。やった、それじゃ。どうだ？これならすぐに眠れそうだよ。それまで僕に。そうだな。本当に食べ物が好きだね。わかった。その肉は森の奥に住む鳥型モンスターからドロップしたんだけどさ。その鳥ってのがこれまた巨大で、ドロップした鶏肉。それで、肉の話は勇気には届かなかったか。どうしたの？寝ぼけて俺の腕に噛みつ。起きたみたいだな。あれ、今寝ちゃって。なあ、だけど昼寝が目的なんだし寝るの。でもさ、なんだかお腹が空いてきちゃったみたい。お昼寝は延期して。あ、そっか。肉の話はやっぱり。キリト、あなた。急にどうしたんだ？私も早プレミア。あなたを見るたびに思います。あれだけ早く、あれだけ力強く剣を振るには。けどプレミアも頑張っているし、強くなるのなんてあっという間さ。そうでしょうか。手を
見せてください。ああ、いいけど。この手に強さの秘密があるのかもしれません。そうかな、いたって普通だと思うよ。そうですね。ですが、一つだけ発見があります。え、なんだ。とても温かいです。これが強…どうかな。けど、強くなるためにいろいろな…では、この温かさを分けてくれませんか？あ、いいよ。温かさが伝わってきます。私も…ねえ…ん？どうした？ちょっと手を握ってもいいかな？いいけど…どうしたんだ？そんな深い意味はないんだけど。なら毛布をかぶった方が。ともかく手を握らせて。おお。なあレイン、大丈夫か？顔真っ赤だけど。違うよ。その緊張してるのかな。緊張？アイドル活動をしていればファンと握手する機会あるよ。あるけど。え？でも握り方だって握手とそんな。そうじゃない。あのね、君の手は。そうなのか。だからそういう意味じゃなくて。だからもうしばらく。なあ、俺はあれ、よくわからないけど喜んでいるみたいだ。はあ。どうしたんだよセブン。え、ああ。じゃあ何か食べに行くか。やめておくわ。ほら、私って今育ち盛り。まあそうだな。だから VR での食事はそこそこにして、ちゃんとリアルでたくさん栄養価を取る。なるほど。それで。そういうこと。さあ、空腹感を忘れるためにもここはぐっすり眠る。この忍耐は今後私が健康で美しい女性に成長すると。リアルの肉体はデリケートだから、若いうちから状態に気を使わないとね。お始まりの街の西側にある新しいハンバーガー屋さんよりも将来のことが気になる。かなり無理してるな。というわけで、まあおやすみ。絶対大きくなってやるんだから。背の高いセブンってちょっと想像つかないな。なんだか腕が重いな。ああ、はん。な、おいセブン、俺の腕に噛みつくな。おいしい。ひょっとして食事をする夢を見ている。こっちのポテトも。あ、おい、そんなにガブが。オレンジジュース、オレンジジュース。噛んだ後は吸い付きか。あれ、いや、やっと起きてくれたセブン。俺から一つお願いがあるんだ。我慢せず何か食べてくれ。セブンの空腹はいろんな意味で危険すぎる。こういうのもたまにはいいもんだ。アルゴがそんなこと言うの。そうか、SAO と比べ。まああの頃と違ってずっとログインしっぱなしってわけ。いや、それだけじゃないと思う。え、他に何かあるのか。俺っちとしてはそっちにも。俺とアルゴの会う時間を。自分の胸に手を当てて。いや、周りの光景。そうだぞ、何か見えるんじゃない。普段はフィールドと。そうだ、まさしくそれ。周りの女の子がどんどん増えているから、お姉さんに当てる時間がない。そんなわけないだろ。どうせ俺っちには情報屋の。わかったよ、今後はある。わかればいい。こうしてそなたと横になっているとすぐに。寝ても構わないよ、疲れているだろうし。た、夢か。どうかしたか。実は最近そなたの夢をよく見。俺の夢。確か SAO でもキズメルは。もしかしたらここでのキズメルも。それほどまで驚くことか。いや、
少し意外だと思っただけだよ。そなたが現れてこちらを見るだけの夢さ。だが一つ気になることがあってな。それがどうしても気になってしまってな。そなたが大丈夫だよキズメル、見ての通り俺は元気だからそうか、そなたがそう言うの。ただし少しでも何か不安なことがあれば私に。ありがとう、やっぱりキズメルは優しいな。私はただそなたにしてもら。俺がしたこと。あ、そなたは私と仲間を助けてくれた、本当に。あ、なんだか照れるな。あ、けどいざとなったら頼らせてもらうよ。あ、任せてくれ。ねえ、ん、どうした？この部屋。そうか、私は肌寒い、薄着。あ、まあだし。ジロジロ見てる。ごめん、話の流れ上つい。どうしたら。もう少し厚めの服を、うん、それ以外。え、それ以外で。布団をたくさんかぶる。それ以外。それ以外。じゃあわかった。ちょっとなんでこれは否定しないんだよ。一番簡単にできると。じゃあ頭、他の方法も考えてみよう。あ、急に抱きつくなって。そっちが来ないから私から言った。そうか、ティアも温かいな。温まってきた証拠。ティアがグイグイ体を押し付けて。あのそろそろ。まだも、そうですか。こんなに密着されたら俺の方は緊張で熱いくらいなんですけど。アリスよ、あれ少しうなされて。危ない。アリスが。お前はびっくりしたな。それはアリスが突然抱きついてきたからで。確かに夢の中でお前をかばおうと夢うつつの中そのような行動に出るとは。まあそんなに気にしなくても。随分とうなされてたみたいだけど。私たちは共に強力な魔術、うん、相手の強さは桁違いな。いくら二人で切りつけようと相手はもろともせず。こうなのにお前は私を守ろうと。そうだった。まったく夢の中でも相変わらずでした。いや、いくら俺でもよっぽど勝ち目がない相手なら退却すると思うぞまあともかく夢でよかったよ。本当です。それとお前は無茶ばかりするのだから。なあ、わかった。で、それはいいけど。え？離れるのはお前の方です。いつまで私にくっついている。いや、アリスの腕が俺の背中に回されてて動く。ともかく離れ。わかった、離れるから。なあ、なんでさっきからこっちを見てるんだ。少し気になったことがありつい見入ってしまう。お前は線が細いのに随分と剣の実力があります。そうかな。アリスだって華奢だ。アリスさんどうされました。急に手を握って。こんな小さな手の持ち主がなぜあのような剣さば。それからこの。え、なん。お前のそののんきな性格はあの容赦のない剣さばきから判断してお前の手は。そう、アリスの手も温かいぜ。そしてこの温かさは。なあ、アリス
あの、俺の手握ったキリト手、動かせないな。でも、気持ちよ、おやすみ。ユージオ、よく寝てるの。なんだか、この寝顔を見て。へぇ、ユージオのほつん。やばい、バレたか。うん。おはよう、ユージオ。おはよう。いや、俺は何もしてない。あ、気のせいかな。へぇ、それは不思議だな。じゃあ。あ、おい、特に大丈夫。わかったぞ、ユージオ。これは幻覚痛だ。幻覚痛？ああ、寝起きにある場所へ幻の痛みを感じる病気だ。まあ命に別状は。幻覚痛はちょうど俺やユージオぐらいの年のに。へえ。一種の集団ヒステリーみたいなものだな。集団ヒステリー？ああ、群衆心理といえばわかるか。ウコだよ。危険な病気をもらってきたな。こんなバカな。え、俺のせいだっていうのか。ああ、間違いない。やっぱ何？幻覚痛の症状はいくつかあるんだ。患部の違和感、痛みに加え。間違いないな。これは厄介だ。まだ幻覚痛は最近発見された病気だからな。ええ。ん？どうした？いい加減手を離して。なんだ、わからないな。手を離して。ああ、そういえば頬を掴んだままだったな。ご、まったくもう、全然手を離してくれないから。悪い悪い、つい忘れてたんだ。あの、それから疲れたみたいな。あ、そうなのか。まあ、幻覚つ…ねえ、さすがの僕でも毎回は騙されない。ともかく治ったならよかったじゃないか。これで幻覚痛の…もう安心だぞ、ユージオ君。さあ、もう一度、ゆっ…そんなこと言って、また僕を突っつくつもりだろう。